ああ、何匹いるか。会社の近くの川にちょっとこいつら行かさせてもらおうかなと思って持ってきました。こんなもんか。まあ、ちょっとこれで生かします。いや、いい感じのハマりが合うんですよね。いいっすね。これだけ重りをやっとけば。で、スポンはそっちか。スポンちゃんは流れがねえところ見てましょう。一応これで開かない。